色に花びらの浴衣がこの世で一番嫌いのは多分君だと思う。よく誘えた泣きそうな夏祭りの最後の日、綿菓子を口で溶かす君は綿菓子になりたい僕に言う。楽しめて僕はうなずくだけで気の利いた言葉も出てきやしない。君の隣歩くことに慣れてない自分が恥ずかしくて、思いが漏れたらどうやってどんなきっかけタイミングで手をつないだらいいんだろう。どう見ても柔らかい君の手をどんな強さで掴んで、どんな顔で見つめればいいの。君がさっき口ずさんだ二人もたまに目が合うことも深い意味なんてないのだろう。悲しいけど君が笑ってくれる、ただそれだけのことで僕はついに心の場所を見つけたよ。うるさくて痛くてもどかして思いが溢れたらどうやってどんなきっかけタイミングで手をつないだらいいんだろう。どう見ても柔らかい君の手をどんな強さで掴んで、どんな顔で見つめればいいの。もうすぐ花火が上がるね、君の横顔を今焼き付けるようにじっと見つめる。この胸の痛みはどうやって君に移したらいいんだろう。横にいるだけじゃダメなんだ。もう君の気を引けるわダイなんてとっくにそこついて残されてる言葉はもう分かってるけど、思いが溢れたらどうやってどんなきっかけタイミングで手をつないだらいいんだろう。どう見ても柔らかい君の手をどんな強さで掴んで、どんな顔で見つめればいいの。夏祭りの最後の日、綿菓子を口で溶かす君、綿菓子になりたい僕は言う。楽しめて